ちょっと1本、はい、いいですか。味見お願いします。いただいて、すいません。じゃあ手でいいですか。はい、手で。手ですか。手で、はい。じゃあいただきます。
うんあああの味ですね世界の藤波さんめちゃめちゃバカにされてると思うんです世界制しましたね北谷さんけど悪口にしか聞こえないですけどああだよチンタオビールですねこれいやーチンタオ行きたいですね世界のチンタオビールそれは世界ですね本当にだいぶ世界だいぶ世界ですねこれはこれは何ですかね大喜利苦手なんでああ美味しいねよし OK です